く痛みを感じていないからいい状況にいる。タイガース・ドジャース、日時間13日デトロイト右腕の張りで負傷者リスト入りしているドジャース、山由伸投手が1ヶ月ぶりに投球を再開した。デイブ・ロバーツ監督が12日、日時間13日の敵地、タイガース戦前に報道陣の取材に応じ、今週中からキャッチボールを行ったことを明らかにした。ロバーツ監督によると、山はすでに2回のキャッチボールを行ったという。山本は今週60フィート、約 18.3 メートルの距離を2度投げた。明日もキャッチボールを行う予定だ。痛みを感じていないから、いい状況にいると説明を加えた。山は6月15日、同16日の4度コロチ、ロイヤルズ戦に中7日で先発したが、2回を投げ終えたところで右上腕三頭筋の張りを訴えて降板。16日、翌17日に15日間のイル入りしていた。今後の復帰プランについて、ロバーツ監督は、オールスター休暇後、マイナーで登板する形になると思う。3度か4度かな。どうなるかは、その後見守ろうと話した。小谷真也、正也小谷。